よう、エレン。お前、立体起動装置の扱いが上手くなったな。そうか。もともとそれなりに使えてたと思うが。訓練兵団ではだいぶ手こずってただろう。初歩の姿勢制御すらできなかったじゃねえか。ロープでぶら下がることもできなくて、何度も地面に頭を打ちつけていた。あれは俺が使ってたベルトが壊れてたからだ。そうじゃなかったらぶら下がるくらいすぐできたはずだ。だけどベルトが壊れてたってわかるまではすごく悩んでたよね、エレン。ああ、俺とベルトルトにコツを聞きに来た時には顔が必死すぎて笑いをこらえるのに苦労したぞ。お前、そんな風に俺を見てたのか。冗談だ。しかし教官が故障に気づいてくれてよかったよな。ベルトを交換してやっと成功した時には目でどうだって言ってたよね。違う、あの時のエレンの目はこれで私と離れずに済んだと思って安心してる目だった。ああ、違う！ライナー、さっきはごめん。いつも助けてもらっちゃって。ああ、怪我がなくてよかったな。うん、この借りはいつかきっと返すから。別に気にすんな、普通のことだろう。兵士なんだからよ。ライナーのやつ、訓練でも本番でも変わらねえのな。真っ先に一番危険な役回りを引き受けやがって、あいつにはかなわねえな。ああ、悪い癖だ。あんな迷いなく自分の命をかけたりするのってちょっと俺には自信ねえぞ。なあベルトルト、ライナーって昔からああなのか？いや、昔のライナーは今とは違った。へえ、どんなやつだったんだ？うん、実はいじめられっ子だったのか？女の子に泣かされたりとかしてたのか？いや、そうじゃなくて、ああ、僕、大事な用事があったんだ。またね、コギー。あの顔は絶対嘘だな。ベルトルト、待ちやがれ！すまん、クリスタ。多分、骨折はしてないよね。ああ、添え木は不要だ。痛っ！あ、ごめん、痛かった。いや、助かる。結婚しよう。訓練中に怪我したって聞いたぞ。大丈夫か、ライナー。ああ、まあな。ごめん、もう少しだけ我慢して。あのさ、クリスタ、私も手をすりむいちゃってさ。そんくらい唾つけとけ。てめえ。